一般車両は防音性に優れており、救急車のサイレンに気づきにくい傾向にあります。そのため、救急車が赤信号進入時にロスしてしまうきっかけになります。車内でのボリュームを少し下げ、救急車のサイレンが聞こえるようご協力をお願いいたします。